組までは FM 横浜ラジオショッピングのウェブサイトが受けたまわります。以上、ラジオショッピングの時間です。結構有名なゲームで、2020年はこれっていう、このゲームが一番だっていう風に挙げる人もたくさんいるって書いてあったから買ったっつって